すごい技術も、おお、収納されていく。いつの間にか前輪が降りてる。バスモードで出てきました。今からまたこちらのバスモードに少し乗車させていただきます。どうもこんにちは、鈴川彩子です。本日はですね、こちら徳島県海部郡海陽町にあります朝海岸鉄道さんの、本社に来ております。今年、この朝海岸鉄道さんは DMV というとても新しい乗り物をですね、運行開始されるということで、鈴川彩子、この DMV の、PR する DMV カレーというものをプロデュースさせていただいております。 DMV の運行にこう先駆けてですね、発売開始となりました。そんなご縁もありまして、今回ですね、こちら特別に、朝海岸鉄道様の、この車庫、車両基地ですかね、にお邪魔して、ちょっとまた DMV の車両をじっくりと見させていただきたいと思います。今ね、後ろにもう実はいるんです。鉄道モードでいいのかな、線路モード初めて見ました。実際にこのレールの上に乗っているの、軌道の上にいるのは、今ちょっと特別にこの鉄道モードで動かしていただきます。お、音がいいです。すごい、うわー、本当にあそこのこう車輪、すごい。あ、そっか、前輪は完全に持ち上げられて浮いておりますが、後輪はタイヤのねところがこうガイドするように。すごい、ありがとうございます。あ、バックしていく、面白い。ちょっと下を見させていただこう。おー、あ、すごい、不思議な感じ。鉄道ですね。ありがとうございます。さあ、今モードチェンジをしていただきます。今このね、鉄道用のものから今度はこのバスですね、道路用の、はい、バスモードお願いします。難しいですよ、技術も。おお、収納されていく。いつの間にか前輪が降りてる、タイヤも。あ、もう完了ですか。え、あっという間。今私前をね見させていただきましたが、後ろも同様にですね、鉄道用のね、こう車輪が収納されております。お、そしてこのバスモードで、ああ、また、あ、もう一回出していただいて、ああ、すごい、あ、持ち上がる。ここがなんかもうメカメカしいというか、本当にちょっとああいうロボットとかの変形モードチェンジですね。わあ、そしてさらにあそこが持ち上がるんだ。はあ、なるほど。タイヤの部分結構浮いてますもんね、前輪がね。タイヤで道路を走行していて、このまレールに乗せるのが、結構やっぱそのガイドとかがかなり必要になるんですよね。だから、その実際にモードチェンジさせるところは、はい、モードインターチェンジって言って、あ、モードインターチェンジ、だんだんこう、間口が狭くなっていく、狭まってきて、ぴったり合うようなところで止まるんです。へー、営業運転時は、このモードチェンジするのにどれぐらいの時間が必要になるんでしょうか。変わるんはね、はい、15秒ぐらいで15秒、変わるんですけど、はい、実際それを営業運行するときは、はい、運転手が降りて、あ、確認して、配線確認をせないと、一周回るんで1分ぐらいはかかります。モード
チェンジこの機能自体はもう15秒ぐらいで、確認でもだいたい1分ぐらい全てね。バスモードまた、あ、いいですか、バスモードぜひお願いいたします。おー、バスモードで出てきました。今からまたこちらのバスモードに少し乗車させていただきます。すごーい、バッチが開いた。すいません、ありがとうございます。もう完全にバスです。また乗車させていただきます。あ、お願いします。すごいステップがしっかりと出てきてます。お願いします。すごいバスですね、ドアも。お、走り出しました。もう先ほども記者会見の時に乗せていただいたんですが、本当に車内はすごくこう設備が整ったマイクロバスというかバスですね。さっきね、一瞬で実は試運転している線路モード、鉄道モードがね、走り抜けたんですよ。ちょっとね、取れなかった、悔しい。すごいでもスムーズにこうさっと走り抜けていきました。マスコンのもう全く使わずに、
とうございます。今運転台も見させていただいて、あ、かわいい。このグリーンは結構このね、すだちですね。徳島といえばなすだちデザインになってます。バスですね。こうしかもバスの中でも結構こうね、どちらかといえばこうクラシカルなこうボンネットバスのようなね車体になります。でもやっぱこのパキッとしたねカラーリングですごくこうかっこいい音が、おー不思議DMV すごーい、すごいさあということで本日は特別にこちら阿佐海岸鉄道さんの車両基地で DMV を見させていただきました。実際にバスモードでの乗車、そして鉄道起動モードの走行シーンも存分に見させていただきました。で今私がこちら手に持っておりますのが株式会社まるもとさんとコラボレーションで作らさせていただいたこちらの DMV カレー、現在発売中でございます。 DMV の走行に先駆けての発売ということで、ぜひぜひ皆様お家でもですねこのモードチェンジ DMV さながらの甘口と辛口のそれぞれ2種類のカレーが1箱に入っております。それを合わせてモードチェンジをしながらぜひ食べていただけたらと思いますので、主なね販売場所に関してはこちらの動画説明文などをぜひご覧ください。主に徳島県内のアンテナショップやスーパー、さらにオンラインショップでは株式会社まるもとさんの楽天のショップ、さらに吉本興業のグッズショップなどでも販売しておりますので、ぜひぜひ皆さん手に取ってみてください。またですね DMV 運行開始された際には実際に乗りに行きたいと思いますので、皆さんも要チェックしてみてください。ということで阿佐海岸鉄道さんの DMV を見させていただきました。ありがとうございます。 DMV カレーも食べてください。